耳ズくは、フクロウ科のうちハスミがある、種の総称。古名はつく、ズクとも。フクロウには、含めることと含めないこととがある。ハスミとは、哺乳類の耳のように突出した羽毛である。俗に耳と呼ばれるが、耳ズくに限らず、鳥類に自回はない。分類学的には単一の分類群ではなく、いくつかの俗からなる。これらは、フクロウ科の中で特に禁煙ではなく、 系統を成してはいない。耳づの種の和名は、づくで終わるが、づくで終わっていてもアオバズ族には、ハスミはなく、耳づとは言えない。また、シマフクロウのように、耳づと呼ばれなくともハスミがあるフクロウもいる。耳づの語源には、諸説あり、以下のようなものがある。感名づく、耳づは、樹状性のうさぎの意味で、ハスミを、うさぎの長い耳になぞらえたもの。 は一文字で耳づく、耳耳耳づくは、感銘ではなく、耳づくの耳と、つくにそれぞれ漢字を当てたもの。はすがある以外は、袋くに、同じはすは、長く伸びたものから、小耳づくのようにほとんど判別できないものまであり、形も様々である。よづく派で、ありがとうございます。